澄み切った冬空にそびえる丹沢の山々、そして春の訪れを待ちわびとうとうと流れる相模川。こうした変わることのない自然の息吹とは対照的に、20世紀私たちを取り巻く環境は大きく変貌しました。相模原ルックアラウンド、今回は21世紀という新しい時代を担う小中学生たちが自分たちの未来について語り合う様子をリポートします。昨年11月23日、相模原市議会の議場に市内の小中学生47人が集まり、相模原市子ども議会が開かれました。ご覧いただきたいと存じます。将来、これは未来を担う子どもたちの意見を市政に反映させるとともに、自分たちの町相模原への愛着をさらに深めてもらいたいという趣旨のもと開催するものです。今回は未来のまちづくり、自然と環境、学校生活、身近な福祉という4つの議題に対し、それぞれ真剣で建設的な意見が提案されました。相模原市も電柱や電線を地下に埋めた方が美しい街に見えると思います。そして道路も整備され、人も車も動きやすくなると思います。私はもし米軍相模総合補給所がの土地が相模原市に帰ってきたら、その土地をどう使うかを考えました。相模原市には子どものための遊び場や施設が少ないと思います。そこでこの土地には子どもたちの遊び場や施設を作ればいいと思います。私が大人になったら相模川をきれいにしたいです。呼びかけをしたり、環境のことをみんなに教えたり、相模川からの匂いや汚れは どうしてなのかということもこれから調べて、その結果をいろいろな人に伝えたいです。私の理想の公園は静かで、花や雑木林、池があって、動物も人もゆったりと過ごせる場所です。これから植林などの経験を生かして、ボランティアとして緑を増やすお手伝いをしていきたいです。先生と話すのって緊張するなとか、堅苦しいことは忘れて友達みたいにいろいろな面でコミュニケーションを取りたいです。そのために授業以外で先生と過ごす時間や場所をもっと増やしてほしいと思います。学校内に談話室があったら良いと思います。今自分たちにできることは、お年寄りや障害を持っている人に温かい気持ちで接していくことです。町でお年寄りや障害を持った人を助けてあげるということをして、21世紀にふさわしい福祉環境を作っていくことが大切であると思います。これからの学校生活は、この体験は大切な宝物として子どもたちの心にしっかりと刻み込まれたことでしょう。失わないでほしいと思います。子ども議会からおよそ2ヶ月1月のある日、淵野辺小学校を訪ねました。淵野辺小学校からは子ども議会に代表として6年生の2人が出席しました。まず6年1組の宇佐美彩さんです。私たちは相模原市にもっとたくさんの街路樹や公園に草木や花を植えて、相模原市を緑でいっぱいの街にしたいと考えています。花や木がたくさんあると、皆が季節によって景色それぞれの花などを見て楽しむことができ、気持ちが落ち着いて心の健康にもつながります。それらの木々を大切に育てていくとともに、この日は宇佐美さんの質問と市長さんの答え、そして各自調べたことをもとに自然と環境について話し合います。進めていくことが大切であると思います。ということです。ゴミリサイクル関係について自分たちに何ができるか手を挙げて発表してください。ゴミはゴミでもリサイクルができるものもあるし、生ゴミだとかそういうのも分けて捨てない人もいるから、分けて捨てた方がいい。ゴミを増やさなければいいんだから、物を大切にしてあまりゴミ箱に捨てなければいいと思います。不要なレジ袋は辞退する、フリーマーケットなどを活用することだと思います。
大気汚染についてとオゾン層について。近いところでも車で行く人がいるから排気ガスが出るから歩いて行った方がいいと思います。ソーダカーとかを使って行った方がいいと思います。買う前によく考えて、身近な問題から地球規模の問題まで、子どもたちの視野の広さ、情報の吸収力の大きさに驚かされました。中学になれば、高校になれば、今よりもっといろんなことできるようになると思います。さらに大人になっていけば、もっともっとできるようになると思います。で、いつでもその環境のことを意識しているっていうのもとっても重要なんじゃないかなというふうに思いますからね。いつでも環境ってことは頭の中に置いといて、これから先の生活をしていってほしいなというふうに思いました。さて、6年3組でも別のテーマで話し合いが行われます。3組は身近な福祉をテーマにグループに分かれ、福祉施設などに行って調査したりインタビューしました。障害者は来たことがないけど、いつでも準備は万端なんだなと思う。あ、そうです。と、点字ブロックにはそれぞれ意味があり2種類ありますと。こっちは前に進める道に沿ってこのブロックがあります。で、こっちの点々の方は一旦止まるところで、目の不自由な人のためには点字ブロックじゃなくて盲導犬を連れてる人もいます。点字はの本はみんなが読んでいるような童話や絵本、歴史の本、それから勉強の本もあります。勉強の本は青いなんかプニプニしているやつでボコボコしています。今回点字の勉強をして今まで以上に大変さが分かりました。それと、もっと点字を覚えて点字の本も読みたいし、目の不自由な人だけじゃなく他の障害者ともっと触れ合いたいです。まず最初に、この取材は子ども議会に出席した宮本くんの質問に対し示された、さまざまな市の取り組みをみんなで知ろうとして行われました。これからの高齢社会に向けて施設などの建設、また障害のある人たちのために駅などでは階段ではなくエレベーターやエスカレーターなどを取り付けた方が良いと思います。いずれにしても多くの人の協力が必要となります。広くボランティアなどを募り充実させていくと良いと思います。これで終わります。自分と違うところをいっぱい持ってる人なんですね。で、違うところをいっぱい持ってるとすごく面白かったりね、世界が本当は広がるんだけれども、なぜか不思議なことに違う人を避けてしまう、ね、でもみんなの今の考えはこうすごく歩み寄ろうっていう考えがたくさん出てきたのですごく嬉しく思いました。卒業間近の6年生たちにとっていい経験になったことでしょう。僕が住む大沢地区には多くの緑が見られます。春にはタンポポやスミレなどの草木が咲き、夏には多くの草や木が成長します。またその豊かな緑が大沢中にもあります。しかしここ数十年の間、これは大沢中学校1年生安村君の子ども議会での質問です。環境は悪化する一方です。大沢中では環境委員を中心とし緑化活動に取り組んでいます。学級課題や一人一鉢運動を行っています。大沢地区の良さと学校での積極的な緑化活動を紹介しながら、できることから始めるという決意と自信があふれています。自然や緑を増やしていってもらいたいです。1月半ば、生徒会主催による評議会が子ども議会大沢中学校版として開かれました。まず安村君の報告をもとに、各クラスの代表や専門委員長などから自然と環境についての意見が出されました。緑化作業は暑かったり寒かったりととても大変なことが多いのですが、と自然と触れ合うということでみんなの心が和み、と学級課題の作成によって
クラスの団結力が高まったりということがあるので、大変いい活動だと思います。自然を大切にしていかなければならないという意識は、開発が進むほど一人一人が強く持ち続けなければならないことだと思います。身近な違いなどでもいいですから、今できることや今行われていることなどについて意見をお願いします。相模川に行って、その前の年よりかも川のゴミは減っていたけど、行く道とかにゴミがあったので、そういうところをもっと拾うなどやった方がいいと思います。学級課団ではそれぞれのクラスが協力し合ってとてもきれいにできています。そういうきれいな花壇を増やしていけば、ゴミも、少なくなると思います。続いてもう一人の子ども議会代表、2年生の陳ロージェさんです。質問いたしました。21世紀未来などの言葉を最近よく耳にします。私は中国で生まれ、小学校2年の時に日本、そしてこの相模原に来ました。当時8歳だった私にとって全く別の世界を感じていました。初めて学校へ行った日にはお母さんがそばにいてくれたけど、次の日からは一人でした。友達はそばにいてくれたけど、やはり言葉が通じなかったのでとても心細かったです。その日は帰ってから涙が止まりませんでした。でも今では苦しいことよりも楽しいことの方が多いです。私が今毎日楽しく過ごせるのは周りの人たちのおかげです。誰かを傷つけてしまうこともあるかもしれません。でも自分が辛かったことをいつまでも忘れずに、もっともっと人を大切にしていけるような人になりたいです。周りからどのような親切を受けたんですか？初めて日本の友達ができたんですけど、その時には一緒に自転車とかの乗り方を教えてくれました。陳さんはいじめについてどう考えていますか？これからそれをなくしていかない限りには、なくしていかなければ心の街っていうのは絶対に育っていかないと思うので、やはり私たちからいじめをなくしていっていきたいです。接する人の心だと確信します。陳さんが投げかけた優しさ、思いやりなど、心の教育の必要性は全ての人たちに語りかけられたものなのでしょう。子ども議会、そして学校で真剣に話し合う子どもたちの姿、いかがでしたか？未来のまちづくりへのあふれる思いが伝わってきます。相模原市が目標とする都市像、輝きと愛があふれる人間都市相模原、その輝きと愛をいつでもどこでも誰でもが実感できる街にしてほしいですね。